ネットフリックスアニメ YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。グランロデオです。いや、やっぱ前回のその死刑周辺が好評だったんだなっていうのと、そもそもこの原作人気が高いのは僕らも存じてましたし、で改めて2作目、大雷大戦でグランロデオに白羽の矢を立てていただいたのは非常に幸運なことだったなと思いましたね。嬉しいなと思いました。またできるとか、戦うというそういう気持ちでいつもやってますし、だから曲人の、まあ、前回のビーストフルなんかに関しても、いつもの僕らの演奏技術よりもちょっと上のところで挑戦するみたいな、キーなんかちょっと高めにして、いや、すごかったですね、あれで、それこそ全世界で見られるものなはずですから、国外の方たちの反応の方が早かったですよね、我々のそれこそヒートは楽曲、情熱は覚えているを、もう早速ミニコピでやってらっしゃる方もいらっしゃったりとか、うわ、早いなっていうね、広まり方っていうのは、やっぱすごいもんだなっていう、痛み見ましたけど、当時、トーナメントだとね、ヤンキーの子がいたでしょ、骨が折れようが何しようが、もう根性だけで、喧嘩根性でっていうのがあったけど、最終でもバキなのかなっていう。全世界どの国の方がご覧になられてももう感じるものは一緒っていう、非常にこう痛快な血は筋肉を踊る、それこそね、格闘アニメーションだと思う。それに我々の楽曲がこうさらにこう拍車をかけるような役割をしているんであればね、嬉しいなとも思いますし、もうそうなってると確信して我々もの楽曲提供させていただいてますので、合わせてですね、何度でも見ていただきたいと、あえて我々立場から言わせていただくと、オープニングはスキップせずに見ていただきたいと思うところでございます、はい、戦うために細胞が見抜く魂の結晶、すごい視覚をと。出なかったですね、後ろの バキ、こんなあんなでっかいバキみたいなの初めて。グランロデオとしましても今年15周年だったんですけれども、まあ皆さんご存知、世界中でね、ちょっとそういうことになってしまってなかなかできない中で、でもね、いつだってやれるんだっていう、こういう配信で見てくださった方とかも多分そういう風に思ってくださってると思うんで、グランロデオとしましてもね、やれることをやっていくっていう、こういう時だからこそ我々みたいな、まあ言うとエンタメみたいなのがね、皆さんに勇気与えられると、まあ素敵なのかなっていう風なことも今痛感してますので、皆さんに勇気を与えるべく、共に歩んでいきたいという、はい、思ってます、はい、ご期待ください。